して、リクさんにも確認しなくてはと思ったら聞いてました。もっと生まれながら考えなしでした。驚かせてすみません。あ、また顔をそらしてる。笑いすぎじゃないですか。で、ここからご相談です。それを見据えた話ではあります。姫様に許可を取りたいと思います。あ、いえ、そうではなく、筋を通すというか、そっちの方です。雇われの身だからというよりは、姫様には機会を設けてきちんとお話ししておきたいのです。以前、その、姫様が突然帰ってきて慌てたことがあるじゃないですか。ああいうのは良くないなと思いまして。はい。では、姫様にお時間をいただけるか確認します。少々お待ちを。リクさん、姫様にお時間をいただけました。家に戻るのが夜なので、そこで一緒に夕飯でもと。こういったことは一刻も早い方が良いかと思ったのですが。別日にしますか。